さんです。ゴルゴ13の話がありましたね。コミック新刊201まで持ってますよ。Radyo minasan, nagpalit ng radyo. 全巻かな。 Minaw かなり読み tagwan 応え balas があり to. 勉強になります。しかし、2桁のゴルゴを集めるの本当に大変だったと。在庫がないやら古本屋を駆け回り探した。だからもう本当に後から集めたような方だったのかな。今だとインターネットなんかで検索すれば簡単に手に入るんです。お近くの杉薬局へ。車が一番高く売れます。何？変な格好していっても変な格好ってあるんですけど、本当に賢いんですね。はい、カッパをと思います。はい。で、もう車